はい。マフラー側、そう、マフラーやな、このなんかカタカタ言って。あ、ファン。いや、マフラーや。マフラー変でカタカタ言うてるね。マフラーはい、タカミックレーシングです。はい、今日はね、初期型、ZEX です。初期型なんでね、ちょっとね、気になった、コメントあったんですけど、ベアリングなんかもう異用しないですかっていうね、それがあったんで、ちょっとね、ここちょっとよかった。ここだけど、あっちの端ぐらいに行く、端ぐらいに。ぐらいの明るいところ、ここがええやん。ここね、でも明るいから明るいところ、ここぐらいがいいかな。オッケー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 。ここら辺で止めてね。よっしゃ。4。マフラーの音じゃない？マフラーやな。なんでここら辺のガタガタ言って音はしとるけど、マフラーやな。ベアリング変えてあるんですよ。フーリー側、静か。ベアリング変えてあるんですよ、これ。暗いよね。今思った。ごめんなさい。暗いよね。まあね、4ね。もうちょっと明るいとこ行こうか。看板の近くが明るいから。はい。マフラー側、そう、マフラーやな、このなんかカタカタ言って。あ、ファン。いや、マフラーや。マフラー変でカタカタ言うてるね。マフラーカタカタは言ってる。マフラーの音じゃないの？マフラーの音やな。カタカタは言っとるけど、ファンやな。ファンかマフラーの音。ファンをね、変えたんですよ。強化空冷ファンに。そう、ファンを変えたんですよ、私これ。ファンの音やな、これ。ファンですね。ベアリングは、そう、変えたんですよ、ベアリングは。一回ね、ベアリングね、破損した音ね、そう経験してるんですよ、私。どんな音がするかって言ったらね、今のはカタカタ音じゃない、カタカタ音をしてたじゃないですか。ベアリング破損した音はガラガラ言うんですよ。ガラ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 って。で、その音がね、だんだん大きくなってくるんですよ。だからこれ結構乗ってるんですよね。全然音大きくしてない。もう一回どっかで止まってみるか。ここで止まろう。ここで止まろう。ちょっと暗いかな。ち
ちょっと暗かったらごめんなさい。マフラーやな、これ。マフラーや、マフラー。マフラーや。マフラーの中にひょっとしたらなんか入っとんかもしれん。これね、このマフラーね、あれなんですよ。このマフラーはね、あれなんですよ。このマフラーは、ちょっと放置してたんですよ。もともと、あっちの北海道行った方の、ZX についてたマフラーなんですけど、で、ゼロのチャンバー買ったんで、で、何年ぐらい、1年ぐらい、ほぼ1年ぐらい放置してたんですよね。だから中になんか入っとんかもしれん、マフラーの中に。マフラーからカタカタ音がしよる。まあね、ベアリングは、書いてあるんです。ごめんなさい。で、あと、ベアリング、破損経験して、交換も、経験してます。だからね、ただ問題なんが、ちょっと一つ問題なんが、ここに写真撮ろう。ちょっと写真撮ろう。ただ問題なんが、クランクシャフト芯出しやってないんですよ。ここでいいか。いきますよ。マフラーのさ、マフラーの辺からカタカタ言ってる。アイドリングをそのままマフラーがこっち側来たらめっちゃ静かや。ちょっと写真撮ります。ほら。これ普通の音ですね。これ普通の音。ボルトが緩んでる。もっとね、ガラガラ言うんですよ。カタカタじゃなくて、ベアリングいった音は。これはね、大丈夫。一回経験してるので、ベアリング潰れた音。よっしゃ。うわ、ちょっと待って。めっちゃ下がった。ちょっとこれ、かぶり気味のセッティングにしてあるんですよ。かぶり気味でなかったらもっと、ウィーリーするんで、だからこれちょっとかぶり気味にしてあるんですよ、セッティング。めっちゃ、坂になっとって、めっちゃ後ろに下がった。ウィーリーするぐらいの感覚ぐらいの、あれで、あっちの北海道行った方の ZX ナビで普通みたいにアクセルひねったら、そう、かぶり気味なん、これかぶり気味なん忘れとって、もうめっちゃ後ろ下がった。危ね。そう、これね、マフラーの音や。もっとガラガラ言うからね、ベアリング破損した音は。ちょっとね、まあね、コメントあって気になりましたね。でも、ベアリング変えたんだけど、そう、ただね、そう、クランクシャフト芯出しやってないからね。そう、これマフラーの音。マフラーなんか入っとんかもしれない。めっちゃマフラーから聞こえよったもんって。ベアリングはね、もっとね、音がすごい。これやばいんじゃないいうぐらい音がするからね。結構ね、あっちのもう一個のディオはね、やってやるからね。これはちょっとかぶり気味になってるんですよ。エンジン焼きくんがね、怖いから、かぶり気味にしてあるんですよ。かぶり気味に。焼きつかんとは思うけど、かぶり気味に。いけそうでいけない。後ろ車がね、いるんですよ。さっき抜かしてくれんだ。抜かしてくれたらいいんですけど。ベ
出足やな、出足ちょっとかぶり気味で、もうちょっとね、メインジェットね、番手下げたらええんやけどね、ちょっと上げてる。まあね、いつもね、このバイク乗るときはもう夜っていうね、もう首都高バトル01やん、もう。あれもう夜しかないからね、はっきり言って。まあね、仕事終わってね、乗れるのが夜しかないっていうね。休日を乗りたいけど、ちょっと休日はね、いろいろと言ってやることあるからね。だからなかなかなんですよね。あとね、そのスマートディオ Z4 の、ガスケット届いたんで、今週、交換します。フライホイール側から、イグニッションホイール側と、シリンダーヘッドの方ね、2箇所から漏れてたのを確認したんで、もう1箇所がどこか分かんなくて、この前ね、ガソリンタンクね、交換した時に見たんですよ、確認したんですよ。そしたらね、シリンダーヘッドからも漏れてたんで、あそこのパッキンね、結構薄いんでね、ちょっとね、液体ガスケット塗ったのかなと思ってるんですよ、液体ガスケット。そしたらね、めっちゃ頑丈になるから、そのパッキンがダメになっても液体ガスケット塗っとくから、それもね、もうパッキンに浸透っていうかね、それももう液体ガスケットをパッキンと一緒にね、ひっついてね、だからより強力になるんでね。まあね、こんな感じです。これ今どこ向かってんだろう。ちょっとね、ハローズへ向かってます。ハローズで。奥見えてるの丸亀城ですけどね。見えてるかな、暗いよ。たまにそう、警察おるからね。警察深夜の見回りやってるから。マフラーの音でした。いや、もっとね、ベアリングだとね、何この音って思うぐらいね、結構気になるよ、ベアリングの音は、ほんと。いや、全然気にならなかった、ほんと。ちょっとね、言われて、コメントがあってね、ちょっと気になってみたけど、マフラーの音でした。なんか入ってんじゃねえか、パイプ入りしてないかな、パイプ入り。多分ね、蜂とか入っとるかもしれない。蜂とか、昆虫とかがひょっとしたら、スミかもしれない。お、危ね。多分昆虫のスミカになってるよ、多分。これで今ね、これでまあ、メーター振り切りそうかなってとこで、全開。怖いよね。怖い。ハローズが安いよ、コンビニより。ハローズの結構売ってあるから24時。まあ、ラムーも行ってもええんやけど。ラムーも行ってもええんやけど。まあ、今回の動画はね、ベアリング、イオンチェックっていうね、動画です。まあ、これね、ほんとね、乗ってるのがね、週1回乗るかな、なんか。これね、週ね、まあ、今回は週2回乗ってるね。1週間に1回は乗ってるんですけど、やっぱね、エンジンかからん。すぐには。ツースターなんでね、ツースターも3日ね、乗らんかったらね、エンジンかかりにくいからね。で、オートチョークもね、あかんこれ。ちょっとエンジンかけてね、まだオートチョークね、あれしてないから、アクセル、回したらエンストする。で、温まってきたら、もうバッチリ。
いや、やっぱね、やばい。全然乗ってなかったらもうやばいよ、これ。エンジンかかるかからん以前にもっとやばい。週1でもだってやばいぐらいやもんだってこれ。週1の乗ってるんだけどね、やばいです。はい、これ信号ね、曲がったらね、もうハローズなんだね。ハローズでね、ちょっとまあ、ちょっとね、買い物してね、帰りたいと思います。ハローズで終わろうか。もう一回ちょっとイオンチェックしようか、ハローズ。ハローズ。端っこの方。早いなぁ。ハローズ明るいやんけ。ハローズめっちゃ明るいやん。ここで、こことかバッチリやん。じゃあチェックしてみるね。もっと音するからガラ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 。それマフラーやん。マフラーかファン変えてあるんですよ。でもファンのネジが緩んでるんかもしれない。マフラーやなこれ。マフラーやマフラー。マフラーの音やばいね。エンジンが切って発動してる。ほら。アクセル回した時もっと音するからこれベアリングだったらだから大丈夫です。そうアクセル回した時にだから一緒にそのクランクシャフトもそうあれもっと早く回るからそれベアリングもそう一緒に回ってるからね。でもっとうるさいんですよ。ほら、まあ、全然大丈夫だこれ。まあただね芯出しやってないからちょっと不安だった。芯出ししよっかなこれ。まあそういつかやろうまた。クランクシャフト芯出ししないといけない。これやってないから全然。さあ着きました。じゃあね本日の動画は以上です。もしよろしければ前回の動画もお楽しみください。ご視聴ありがとうございました。はい、このイグニッションコイル取ってね、これから、まあ、1、2、3、C か、1、2、3、4つのボルトですね。これ外したらこのカバーが取れます。